こんにちは。TTS の川本です。この動画は AI の応用第5弾で 3D 計測分野における AI 活用について考えます。よろしくお願いします。3D 点群やメッシュを AI 処理するようなアプリもちらちらと現れ始めているんですが、画像処理のアプリと比較すると圧倒的に少ない気がします。これにはいくつかの理由があります。単純に業界がニッチで遅れているというところもあるんですが、3D 点群や 3D メッシュモデルがニューラルネットワークのような AI 技術と必ずしも相性が良くないという技術的な事情もあります。専門的なので触りだけお話しします。3D 点群というのは文字通り3次元的に散らばっている点の集まりなんですが、測定器から得られたローな 3D 点群データにおいては、点の並び順が無意味に適当に決まっている状態になります。点群データをテキストエディターで開いてみると、このように縦方向に点の座標が並んでいる状態になっているんですが、この順番を適当に入れ替えても、点群処理ソフトで読んだ点群としては完全に同じになってしまいます。つまり点群データは、どの点とどの点が近いですとか、どの点とどの点が並んでいるといった点同士の関係性を一切伴わない情報になってしまっています。このことが AI 処理を難しくさせているというか、格子状の位置情報を常に伴っている画像をベースに発展してきたニューラルネットワーク技術を適用しにくくさせてきました。これに対して、7、8年くらい前からだと思うんですけれども、3D 点群を真面目に AI で処理しようという研究が出てきました。今回は、その辺の技術側の話は置いておきます。代わりに、発展してきた AI 技術でどのような応用研究がされているのか、そしてそれによって今後どんなことができるようになっていきそうなのかというところをお話ししたいと思います。ご覧いただいているのは少し古い例にはなってしまうんですが、2021年の CVPR で発表された 3D 点群関連の研究に関して主要テーマを集計した結果です。最も多かったのはレジストレーションで、セグメンテーション、リコンストラクションと続きます。それぞれざっくりと見ていきます。まず最も研究例が多かったレジストレーションについてです。レジストレーションっていうのは、適切な日本語への代訳がないので分かりにくいんですが、意味としては位置合わせです。弊社ではベストフィットという言葉をよく使っていますので、この動画の中でもこの言葉を使います。弊社のレガリスやポリワークスをお使いの方には当たり前かもしれないですが、ベストフィットって結構難しいですね。動かす点群と合わせられる側の CAD が全く同じ領域、同じ大きさであれば、ワンクリックでも成功したりするんですが、例えば大きな CAD に対して点群がその一部しかないような条件では、手動で近い位置にまで合わせた状態からでないと計算が収束しません。このため、ライカ AS1 やベクトル接触システムのように、プローブ計測を併用できるタイプの測定器では、プローブを使ってあらかじめ測定器と CAD などの座標系を揃えておき、ベストフィットが必要のない状態で計測をするということが多いです。ただ、このやり方は最近流行りのハンディスキャナーには通用しません。iPhone ライダーも同じなんですが、こういった手持ちの測定器というのは確かに形は測れるんですが、得られた点群の位置や向きは適当というか、毎回バラバラになってしまいます。このため、ベストフィットでグローバル座標系に合わせるということが前提になってくるんですが、例えば100回測ったら100回ベストフィットしなきゃいけないというふうに言われると使うのが嫌になったりもするんじゃないでしょうか。そこで手動の位置合わせ、事前位置合わせを伴わない完全自動の位置合わせに関心が集まっているというわけです。
また同じことなんですが、データを大量に扱ったり、リアルタイムで処理したいという場合にも、完全な自動位置合わせというところが必要になります。例えば自動運転の分野では、車体に搭載したライダーから得られた点群をあらかじめ計測しておいた街の CAD データとベストフィットすることによって、自動車の位置を逆算するというニーズがあります。こうしたケースでは、大量のベストフィットをリアルタイムに処理するという必要があります。自動化が必要であるということは明確です。次に多かったのがセグメンテーションです。セマンティックセグメンテーションとインスタンスセグメンテーションを合わせて集計しています。これら2つの技術は似ているんですが、画像の中に複数の物体が映り込んだ時の挙動が違います。セマンティックセグメンテーションでは、例えば画像の中に2匹の犬が映り込んだという場合には、2匹の犬の領域が塊でアウトプットされます。犬が映っているということは分かっても、何匹の犬が映っているかは分からないということです。これに対してインスタンスセグメンテーションでは、個々の犬ごとに分かれた領域が出力されます。インスタンスセグメンテーションは、セマンティックセグメンテーションの進化系だというふうに理解していただければよいかと思います。セマンティックセグメンテーションとインスタンスセグメンテーションは、画像処理の分野で先行して研究されてきました。メインのターゲットは自動運転です。自動運転を実現しようとすると、車の周りにいるその他の車や歩行者、その他様々な障害物を正確に認識する必要があるからです。画像からのセグメンテーションはかなりの精度が得られるようになってきています。しかしカメラから得られる情報だけでは、車の周りにいる物体との距離がわかりません。このため、ライダーセンサーを使って得られた 3D 点群に対する処理と従来からの画像処理を組み合わせていこうということが積極的に行われています。セグメンテーションは検査工程でも役に立ちます。非接触の測定器でワークを測るという場合、データ解析の邪魔になる背景やノイズが混入してきます。現状、こうした不要なデータを手動で削除されているという場合が多いのではないかと思います。これが自動化されたり、またそもそも測定器から必要なデータしか入ってこないという風になったら、検査の工数を削減できます。弊社のお客様の中でも、こうしたことに関心を持たれている方が多いのではないかという風に思います。しかし、実は私自身は少し懐疑的です。というのも、計測されているワークはお客様によって異なりますし、同じお客様の中でも何年も同じワークを同じ条件で測るということは少ないと思います。データを集めて AI を学習させましょうみたいなことを言う営業マンがいるかと思います。間違ってはいないんですが、何年もかけてデータを集めたりしたら、その間に世の中が変わってしまいますよね。私の知る限りですが、製造現場の検査というのはもっとダイナミックで、日々アジャイルに変わっていくものです。がっかりさせてしまったならば大変申し訳ないんですが、もっと小回りの利く技術を柔軟に使われていくということの方が適しているのではないかと思います。最後にリコンストラクションです。コンプリーション、アップサンプリングという表現もまとめています。これらは点群の密度が荒かったり、穴だらけだったりする場合に、その点群をきれいに再構築しようという技術です。ただこれ、でっち上げという風にも取れますので、検査目的などでは使いにくいところがある技術です。リコンストラクションが典型ですが、今ホットに研究されているのは、どちらかというと低価格の測定器で得られた粗悪な点群を何とか使えるものにしようとした傾向が強いです。安価な 3D センサーを車につけたり、街中にたくさん配置したりして得られた大量の点群データを使ってざっくりとした解析をしていこうというようなイメージです。
大変魅力的で面白いですが、弊社を含めた中小企業って、そのようなマス型のビジネスを苦手とするところがありますよね。お客様がこういうことをおっしゃってるんだけど、AI で何とかできないかっていうようなことを社内で聞かれたりもするんですが、そうですね。特にこの弊社の営業、お客様と対面で直接お話しさせていただいていることが非常に多いんですけれども、そうしたところから得られるリアルで生々しい要望というところと、統計解析である AI というものは根本的に相性が悪いなというのが私が感じているところでもあります。じゃあどういうところなら AI を使えるんだという考察を最後にします。まずそもそもの話なんですが、3D 点群計測。今申し上げているのは、特に非接触センサーで行う大量の点群を測る計測についてなんですが、多くのケースでいらないんじゃないかというふうに思っています。動画の前半で 3D 点群をテキストエディターで開いてみましたが、あいた座標の羅列を見て、そのデータの意味を理解できる方はいないですよね。点群処理ソフトを使って表示をして、初めて、車のデータだったんだというふうに分かったりするかと思います。しかし、点群処理ソフトが見せているのは、パソコン画面上の 2D イメージであって 3D ではありません。つまり、人間の脳には 3D データを処理する能力が、ないというか、かなり欠けているということだと思います。弊社も含めてなんですが、業者に点群処理ソフトが作り上げた虚像を見せられて、なんとなく 3D 解析をしているような気分に、騙されてしまっているというところがあるんだと思います。VR なら 3D を見られるんじゃないかという議論も最近あります。今弊社でもいろいろトライしています。調査中なので個人的な予想にはなるんですが、メッシュモデルをきれいに VR 空間内で見ようとすると、データを軽くするために間引きをしたり、シェーディングを使って強めにスムージングをするというところが必要になります。オリジナルの計測データが持っていた座標情報の大半は削がれてしまうんじゃないかというふうに予想をしています。このことから 3D データを使った外観検査みたいなことはかなり粗いデータで構わない。だからハンディスキャナーのような安価なセンサーと AI によるでっち上げで十分だねという方向に向かうというのが私の一つの予想です。逆に弊社の現在のフィールドである製品の寸法検査みたいなところは有接触プローブに先祖返りをしていくかもしれないですね。非接触センサーを有接触プローブの延長で、つまり、ラインスキャナーを使って穴計測をされているというようなケースでは、もちろん非接触センサーは残っていくんですが、こうした使い方では精度が必要ですし、何よりトレサビが求められます。AI によるでっち上げが入り込む余地はありません。ちなみに私が個人的に所望している AI 技術は圧倒的にレジストレーションです。以前の動画でご紹介した、レーザートラッカーで測った建物のメッシュモデルに iPhone ライダーで測ったテクスチャーを貼り付けるという技術なんですが、手動で何十回とベストフィットをしてとても大変でした。手動で行っていた事前位置合わせを AI がやってくれたらすごく良いと思っています。今後も技術発展に注目していきます。この動画では 3D 検測分野における AI 活用について考えました。次回は AI の応用編の締めくくりとしてシンギュラリティについての
私なりの考察をご紹介しようと思っています。今回は以上になります。ご視聴ありがとうございました。